はレンコンの青のり唐揚げを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、レンコンの青のり唐揚げを作っていきたいと思います。以前にもレンコンの唐揚げレシピをご紹介したんですが、今回はですね、スティック状にした唐揚げにしていきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。レンコン、青のり、小エビ、めんつゆ、みりん、オイスターソース、おろし生姜、おろしにんにく、片栗粉、そして揚げる時に揚げ油を使用していきます。まずですね、レンコンなんですが、今の状態で約 200g になります。こちらは目安にしてみてください。そして今回ね、青のり唐揚げなんですが、ここに小エビも少し加えていきます。小エビが入ることでとても香ばしくて美味しい仕上がりになります。そして味付けのポイントなんですが、こちらはオイスターソースを加えます。オイスターソースの旨味が加わるととても味わい深い美味しい唐揚げに仕上がります。そしてめんつゆに関してなんですが、こちらは2倍濃縮のめんつゆを使います。3倍濃縮の場合は大さじ1/2分の1ぐらいでいいかなと思います。こちらは調整してみてください。ということで早速作っていきたいと思います。それでは作っていきます。まずはじめにですね、レンコンの皮を剥きます。手を怪我しないようにね、皮を剥いてください。はい、このように皮を剥きます。そしたらね、両端の部分はこのようにちょっと色が変わってるので、薄くスライスして切り落としてください。はい、で両端切り落としたら、まずこちらを半分に切ります。ちょっと転がるので手を怪我しないようにだけ注意してください。はい、そしたらまずこちらを半分に切ります。縦半分に切ってください。切ったらまた半分に切ります。あとはですね、こちら1つを2等分から3等分にして食べやすい幅に切ってください。この時もね、手を怪我しないように注意しましょう。このようにね、スティック状に切ってください。ではね、残りも同じように切っていきます。レンコンもね、太さがあると思うので、切り方はね、レンコンの太さに合わせて切ってみてください。はい、このように切ります。そしたらですね、ボウルにお水を張って、ここにレンコンを入れます。そしてこのまま5分ほど水にさらしてアク抜きをしてください。では続いてつけだれを作ります。まずポリ袋を用意して口を開けてください。そしてこの中にめんつゆ、みりん、オイスターソース、そしておろし生姜、おろしにんにく、あとは青のり、そしてこちらの小エビなんですが、一度電子レンジで軽く加熱してちょっとカリッとした状態にします。こちらを電子レンジ 600W で30秒加熱します。はい、30秒加熱しました。そしたらね、やけどしないようにちょっとね、この小エビを手ですりつぶしてください。はい、OK です。大体で大丈夫です。少し細かくなるまですりつぶしましょう。そしたらこの中に入れます。そしてこちらを一度ね、よく混ぜてください。はい、OK です。そしてまた口を広げて、つけだれはこのように準備しておいてください。ではね、レンコンも水に浸して5分経ったので一度水を切ります。はい、で水を切ったらペーパーなどで一度ね、水分を拭き取ってください。ざっとで大丈夫です。はい、OK です。そしたらね、先ほど作ったつけだれの中にレンコンを入れていきます。そして少し空気を含ませて全体になじませます。はい、でよくなじませたら空気を抜いて口を軽く縛ります。そしてこのまま一度15分漬け込んでください。はい、今ね15分経ちました。つけてる最中なんですが、時々ねこのように少し揉み込んでつけてみてください。そうするとねまんべんなく味が染み込みます。それではね片栗粉をまぶします。こちらの片栗粉にも青のりを加えてください。そして混ぜます。
はい、OK です。そしたらですね、レンコンを取り出して片栗粉をまぶします。まぶしたらですね、片栗粉つけすぎないようにこのように手ではたいてください。薄くね、まぶすぐらいで OK です。こんな感じです。ではね、残りも同じように片栗粉をまぶして、そして手ではたいていきます。片栗粉つけすぎるとね、ギトッとした仕上がりになるので、つけすぎには注意してください。はい、このようにまぶしてください。それでは今からこちらを油で揚げていきたいと思います。ではフライパンで揚げていきます。まずフライパンの底からだいたい 5mm ぐらいの油を入れてください。そして火にかけます。火加減中火です。このまま油をだいたい1分30秒ほど温めてください。はい、今ねちょうど1分30秒ほど経ちました。このように菜箸を入れた時に菜箸の先から細かいプクプクプクという泡が出れば OK です。そしたらね、レンコンを入れていきます。やけどしないように注意してください。入れたらですね、油に接着してる面の衣が固まるまでこのまま動かさずに揚げてください。すぐ動かしてしまうとくっついてしまったり、あとはですね、衣が剥がれやすくなるので注意しましょう。だいたい1分ぐらいですね。まずこのまま揚げてください。はい、で1分ぐらいしたら裏返します。そしてまたこのまま1分ほど揚げてください。はい、で2分ぐらい経ったら今度は転がしながらね、全体的に揚げ色がつくまで揚げてください。トータルでだいたい3分ぐらい揚げていただくといいかなと思います。油跳ねする原因になりますので、あんまりねガシャガシャ転がさないようにしてください。時折ね、このように空気に触れさせていただくと衣がカリッと仕上がりやすくなります。こちらの作業も油跳ねには注意してください。はい、今ね3分ほど経ちました。表面がカリッとしたら取り出してください。はい、このように美味しそうに揚がりました。このようにね、衣はカリカリザクザクに仕上がってます。それではね、残りも同じように揚げていきます。2回目揚げる時なんですが、このように衣のカスが残ってたりするので、こちらをきちんと除いてから揚げてください。それでは揚げていきます。はい、全部揚げ終わりました。このようにね、とてもサクサクに仕上がってます。そしたらこのまま3分ほど油を切って召し上がってください。はい、これでレンコンの青のり唐揚げの完成です。こんな感じに仕上がりました。このように衣はサクサクで青のりの香りがしてとても美味しそうな仕上がりになってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では、いただきます。衣がザクザクで、このレンコンのねシャキシャキ食感がすごくいいですね。あとね、青のりの香りと小エビの香ばしさがしっかり引き立っててすごく美味しいです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のレンコンの青のり唐揚げのポイントです。まずレンコンなんですが、今回は縦切りにしてスティックタイプに仕上げました。こちらはお好みの大きさまたはお好みの形に切っていただいて OK です。そして切り終わったレンコンはですね、水に5分ほど浸してアク抜きをしてください。水に浸していただくと変色も防ぐことができます。そして今回はめんつゆやオイスターソースを使って漬け込みました。オイスターソースを加えていただくと旨味がアップしてとても美味しい仕上がりになります。漬け込んでる最中に関しましては時折揉み混ぜながら漬け込むようにしてください。めんつゆに関しましては今回2倍濃縮を使ってます。こちらはお好みの濃縮タイプを使っていただいて大丈夫です。そして今回青のり以外に小エビもねちょっと細かくすりつぶして加えてます。小エビを入れていただくと小エビの旨味とあとは香ばしさが加わってさらに美味しい仕上がりになります。ぜひ入れて作ってみてください。そして衣をまぶす時なんですが、今回衣にもね青のりを加えてます。そうすることでよりね青のりの香りを引き立たせることができます。そしてこの衣に関しましてはつけすぎるとねギトギトっとした仕上がりになってしまいますので、つけすぎないようにだけ注意してください。そして揚げる時のポイントです。揚げる時はですね、レンコンを入れたら衣が少し固まるまで動かさずに揚げてください。すぐ動かしてしまうと衣が剥がれてしまいますので注意していただけたらと思います。あとはですね、油跳ねに注意しながらだいたい3分ぐらいを目安に揚げてみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。
はい、ということで今日はレンコンの唐揚げを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。